皆さんこんにちは。今回の動画では私が普段しているココナッツオイルを使った歯のホワイトニング方法について説明したいと思います。これはめっちゃ効果的です。本当に私は20代の時歯のホワイトニングに通ってたんですけど、矯正をした後ですね、歯のホワイトニングって時間もかかるし、ポリリン酸ホワイトニングとか、美容歯科さんがやってるのってすごい高いじゃないですか。私は歯にめっちゃ何十万も使いました、若い時は。でももうこれを知ってからは、なんでもっと早く知らなかったんだろうってめっちゃ思うので、ぜひ皆さんにやってみてほしいです。本当に歯が白くなります。めっちゃびっくりするぐらい1回でもすごい白くなるので、おすすめです。私は以前こういうチャコールですね、チャコールのサプリメントの中身を出して炭で歯を磨いたりもしてたんですが、それもとてもナチュラルな方法で効果があるんですけど、でも今はもうココナッツオイルでマウスウォッシュするのにハマってます。と、大体ココナッツオイルを、これはもう冷蔵庫から出したばっかなのでちょっと固まってますが、これをですね、こういうナイフで砕いて大さじ1杯すくいます。大体これぐらいですね。もうちょっと多くてもいいかな。私はいつもたっぷりすくいます。たっぷりすくって口の中に含んで、それが水みたいになってくるんですよ。しばらくぐちゅぐちゅうがいしてたら水みたいになってくるんですけど、絶対に飲み込まないでください。飲み込まないで、だいたい5分からベストは20分と言われていましたけど、私はだいたい10分ぐらい口の中でうがいして、くちゅくちゅしてから、最後に喉もきれいに掃除するためにうがいします。で、吐き出します。おすすめは夜ご飯食べた後、私はいつもお風呂に入るかシャワーを浴びるんですが、その時に1杯スプーン1杯のココナッツオイルを口に含んで、うがいしながら髪を洗ったりシャワーして最後に吐き出しちゃいます。そうすると本当に口の表面、歯の表面がツルツルで白くなるだけじゃなくて、歯磨きしなくてももうその時点で歯がすごい綺麗です。で、なんでかっていうのを医学文献で調べたんですけど、英語の医学文献には、マイクロオーガニズムっていうのはバクテリアは結構オイル脂質みたいなのでコーティングされてるみたいで、それが歯の中にいっぱいついてるんですね。舌の上とかにも、あと口蓋板っていう口の上ですね、口の上部分の壁にもついていて、そういうのを取り除くのは歯磨き粉よりもオイルの方が効果的です。多分メイク、濃いメイクをされる女性の方ならわかると思うんですけど、メイクって石鹸とか水だけじゃ落ちないですよね。オイル汚れは、油汚れは油でしか落とせないっていうのをご存知だと思うんですけど、そんな感じでオイルピューリング、ピューリングっていうのは引っ張るって意味なんですけど、オイルピューリングは油を浮かせて剥がしてくれるので、デンタルケアにすごくいいです。あとココナッツオイル自体に殺菌効果がすごいあるので、口の中の悪いばい菌を殺してくれて、あと味覚も良くなります。だから塩分控えたいって方にも、味覚が良くなったら、醤油とかお塩とかもちょっとでいいので、使う量がちょっとでいいので減塩にもつながります。アーユルヴェーダでは結構歯の健康っていうのは、歯の健康っていうかオーラルヘルスですね、は体全体の健康につながるっていう考え方があって、ピューリングのこと、オイルプリングのことをカバラとかガンドーシャって言って、アーユルヴェーダでは言います。で、これは
今流行ってるトレンドとかではなくて、アメリカでは結構います。ココナッツオイルで歯磨き粉作ったり、あのマウスウォッシュしてるビーガンの方が結構いらっしゃるんですけど、これはこのオイルピューリングっていうのはインドではガンドゥーシャといって、もう何千年もやられてるオーラルケアです。で、あのホワイトニングにもすごい効果的なんですけど、あのデトックス効果、体全体のデトックス効果もあって、オーバーオールヘルス、あの体全体の健康を促進してくれるものだと言われています。で、あの私はもう純粋にココナッツオイルだけでうがいして、よくうがいして、限界までうがいして吐き出して、その後あの普通のお水に塩を入れて、それでまたクチュクチュして、それで歯を磨いて終わりです。あとアーユルヴェーダでは空腹時に20分間このオイルピューリングをやることを勧めていますが、別に空腹時じゃなくてもホワイトニング目的だけなら、歯をきれいにしたいっていう目的だけなら、あの5分でも10分でも、朝起きたら一番口の中って口臭とかがあるじゃないですか。だから朝起きて5分オイルピューリングやって磨いて会社に行くとかでも全然いいと思います。私はいつも夜ご飯食べた後します。本当は空腹時がいいみたいなので、食べる前が本当は一番いいんですよ。なんでかっていうと、口の中が汚れてると食事をしてる時にそのばい菌も一緒に食べてることになるので、あんまり体の衛生上良くないと。だからオイルピューリングで汚れを落とそうっていうのが元々の考え方なので、本当は空腹時に20分やるのがいいとされています。もう20分も口に含むのしんどいと思うので、最初は5分程度から始めてみてください。あとオイルは別にココナッツオイルじゃなくてもいいみたいで、アーユルヴェーダでは白ごま油を1回加熱して冷ましたものを使うそうですが、めんどくさいし、ココナッツオイルの方が私はすごいいいと思います。味が何よりいいし、あと何も入れなくてもいい。あの普通にオリーブオイルとかでされる方もいるみたいで、そういう方はハッカ油とか、あとティートリーオイル、シナモン、ラベンダー、フランキンセンス、ミントとかを、あの白ごま油とかオリーブオイルに垂らしてオイルピューリングするみたいです。ハッカオイルは、これは私北海道で買ってまだ使ってないんですけど、あの多分あの内味とかにも効くと思います。ハッカオイル自体は食品添加物だし、あとハッカ飴とかありますよね、が使いやすいと思います。ビーガンの方はココナッツオイルとハッカオイルと重曹ですねを混ぜて、自分でエコフレンドリーなトゥースペースと歯磨き粉を作ってるみたいです。私は一回やってみたことあるんですけど、やっぱりこう扱いにくいので、普通に塩で歯磨きするか、ココナッツオイルでオイルピューリングするか、ビーガンフレンドリーの歯磨き粉を使っています。また下にあのこれが安く買えるサイトとクーポンコードを貼っておきますね。あとこれは最後におまけとして説明したいんですけど、カスタードシードオイルといって、あのひまし油ですね。これはオイルピューリングに使わないんですけど、私は唇、このオイルピューリングした後口元をきれいにするのに、これをちょっと綿棒にとってこすりつけて唇に、それで一回拭いてまたこれをつけたら、めっちゃふっくらした唇になります。唇が荒れてる時これか、あとカカオスティックも使いますね。唇が荒れてる時はこのオイルがこってりしてるのでおすすめですが、あと蜂蜜とかを塗って仕上げますね。なので、あの歯を白くされたいという方はぜひココナッツオイルでよくうがいして、で軽く歯磨きして歯を真っ白にした後に、こういうキャスタルオイルとか、あとチフレとか無印良品のリップスティックも、あのいいオイルが使われているので、確かなんだったっけな、
ちょっと忘れちゃったんですけど、チフレとか、あとその無印良品のリップスティックで唇のケアだけしたら、すごく笑顔も素敵な感じになると思います。ぜひやってみてね。ホワイトニング、これは結構歯磨きより全然簡単なので、歯磨き、歯ブラシで完全に歯の中の汚れを取るって無理だと思うんですよ。全体に行き渡らないので。で、コツは全体に行き渡るようにすることです。あと、こう、あ、すいません、最後に扁桃腺炎がひどい方にもこれは効果的です。私は若い時一回扁桃腺炎がひどくて、熱とかが出るくらい扁桃腺が腫れる時期があったんですけど、ココナッツオイルでうがいしたり、塩でうがいしたりすることで、扁桃腺炎をその時は治していました。殺菌効果と保湿効果だから、歌を歌うのが好きな人とかにもおすすめです。カラオケ前とかにこのオイルピューリングしたら喉も潤ってとてもいいです。またヨガのポーズで最後に扁桃腺炎に効くポーズを紹介します。月のポーズ、魚のポーズ、ライオンのポーズです。喉の奥のツボを刺激して血行を良くするポーズですね。あと、口内炎もたくさんの口の中の細菌が抵抗力が弱って、粘膜とともにこう、なんて言うんだろう、細菌の侵入によってできるものなので、体の免疫力が下がってる時に口内炎というのはできます。で、おすすめのポーズはアーサヨガ、太陽礼拝とか月礼拝をするのもおすすめなんですが、簡単にできるポーズとしてはライオンのポーズといって、舌をベーって出すポーズとか、すきのポーズ、あと深い呼吸法で副交感神経を優位にして血行を良くしてあげるということと、あと喉の前側を伸ばすポーズですね。それだけでも結構肩から首の筋肉の血流循環が良くなるので、喉の前側を伸ばすっていうだけでも喉の痛みや扁桃腺炎に効きます。ご参考になるととても嬉しいです。いいなと思った方はいいねクリックしてくれたら喜びます。見てくれてありがとう。バイバイ。